ストレートエニアグラム二等辺の友人用です。 T 隊長です。隊長でございます。はい、今日はですねコメントいただきましたありがとうございます。はい、タイプさんの、うん、あの詳細分析の動画で、うん、ソラネさん、うん、ソラネさん素敵な名前ですね。うん、私は学生ですが、うん、確かに、うん、タイプさんの人は、うん、どのように見られているかとても気にして虚勢を張っている人が多い気がします。うん、でこのソラネさん、うん、私のタイプは自己診断では5だよと、うん、ただ興味を持ってしまった内容が人の心についてなので、うん、本来得意ではないコミュニケーションを積極的に行わないといけないので、うん、自宅に帰った瞬間にどっと疲れています、うん、要はご自身がタイプ5だと思っているけど、うん、興味を持った分野が人の心についてなので、うん、本来人の心を読むためには、うん、コミュニケーションを取らなきゃいけない、うんうん、けど私は5だ、うんうん、大変ってどっと疲れると、うん、でただその全ての動画を見たわけではないので、うん、もしかしたらどこかで説明されているかもしれないですが、うん、社交的なタイプ5は、うん、ペルソナを形成すると以前本で読んだ気がしますと、うん、このペルソナの形成は健全な方向への動きなのでしょうか。うん、根本がタイプ5の人間なので普段はなんとかコミュニケーションを取れていますが、うん、ある時周りの人からあっと驚かれるような非常識な発言や行動を取ってしまい反省していますと、うん、で返答していただけるのをお待ちしていますということで、うんうん、すぐにすぐにすぐやりますと、はいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。で確かに私も今はタイプ6だと思っているんですけども、一回そのタイプ5だと思っている時期があった。それはその自分がある回で隅っこから観察している時の自分を見て、あ、俺タイプ5だ、確かにいろんなところで一人でいることあるっていうところを切り取ってタイプ5だと思っていた時にいろいろタイプ5を読んでいて、まだちょっとそのなりきってしまったのがタモリさんがよくタイプ5だって言われるんですよね。要はその言われますね。タイプ5は役割を与えられるとその役割になりきることができる、そしてとても完璧にこなす能力があるっていうのを見て、あ、俺タモリさんみたいになりたいと思ってそのここだってなったことがあるので、おっしゃる通りそのペルソナを形成するっていうのは、まあ僕が読んだ本ではそのタイプになりきることができるって書いてあったので、あ、そうなのかなって思いました。僕もこう最初二等辺を見たときに5かなと思って思いましたもん、はい、一瞬どこかで一瞬というか、はい、あの多分最初に貼ったのってうちの懇親会だと思うんですよね。そうですね。で懇親会で来たときに隅っこでこうやってずっと喋らずに、そうです、ね、あ、こっち入ってくださいとか言っても、いや僕大丈夫です、こうで大丈夫です、あ、そうですね、はいはいはい、っていう感じだったので、はい、まあ、5有利かなとは思ったんですよね。なるほど、うん、だけどこう入ってくると全然違うみたいな、ちょっとずつねちょっとずつちょっとずつってちょっとずつみたいな。 その時は5を演じてた感じですよね、きっと。あ、出て5位。あ、でもその時はエニアグラム知らない。知らないです、はい、うん、5を演じるのはもうちょっと後です。もっとある、はい、で、まあ、質問の内容としては、うん、このペルソナの形成は健全な方向への動きなのでしょうかっていう質問なんですけど、うんうんうん、私のエニアグラム今ちょっと本を読んでないのでね、うんうん、そのドンピシャの答えはないので、うん、じゃあこれは私が思うエニアグラムとしては、うん、そのペルソナを作ったのは、うん、まあ、通常のタイプ5なのかなって思いますと、うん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 、なのでその健全な方向の動きではなくて、それは通常でもあり得る、あり得る、うん、でその疲れるとかじゃなくて自分の知識をどんどん出していくと、うんうん、っていうのが多分統合の方向なのかなってちょっと感じたりしました。うん、まあ、僕もでもそんな感じです。で多分あの作り出すっていうのは5だから、こう合理的に考えてこういう人とこういう人ならコミュニケーション取れるみたいなものをペルソナを作り出して、それを演じてこう人と付き合ってるってことですよね。はい、で
ただまあその段階だと人と付き合ってるだけの話じゃないですか。はい、でそこからこう自分の持ってる知識をどんどんこう人に与えていくみたいな感じがこう統合の方向、はい、で、うん、まあ、おっしゃるこの、うん、ある時周りの人からあっと驚かれるような非常識な発言や行動を取ってしまいっていうのは、うんうん、まあ、タイプ5なんかよくあるって言いますよね、うんうんうん、要はその天才すぎるんですかね、世の中を変える人みたいな、まあ、そうですね、うん、なのでその、まあ、ヘッドの方ですし、うん、人がついてこれない発想が、そうですね、発想が出たりとか、うん、あの基本空気はそんなに、うんうん、読んでない、読んでない、読むのが苦手みたいなところですよね、タイプって言われますよね、うん、なのであっと驚かれるような非常識な発言を、うん、でもそれが我慢してるんだったらなんかもう僕出しちゃえばいいんじゃないってちょっと思ったりするんですけどね。別にそこの非常識な反応が何かによりますけど、っていうと僕もタイプ6だと思っていて、うんうん、いろんなところで僕は空気を読んで、うん、これは絶対に受けるとか、うんうん、いいことを言うつもりで言った一言が、うん、全然キョトンとされることは全然ありますと、うんうん、まあ引くこともあるし、この下ネタ受けるよと思って行った瞬間にそれ言うみたいなのは何回かある。でもそこも分かんない、そうだから多分これはどのタイプもそういうのはあるんじゃないかなって思うんですね。自分だったら面白いとか、そう自分だったらこれ言われたら嫌だみたいな感覚、多分人それぞれだったりすると思うんで。でちょっと僕タイプ5憧れあるんですけど、うんうん、だとするとなんかまあ、 疲れないようにもう言っていってできた先がなんか健全な方向じゃないかって今ちょっと思ったんですね、うんうんうん、どんどんもう私の世界、うん、そうタイプ5のいいところってこう自分の知識溜め込む、そう知識とかスキルとか溜め込むところじゃないですか。でなのでこういろんなことを知ってたりとか、はいっていう、なんかこの学生とは思えない、そうペルソナって言葉僕多分35以降ですよ、うん、言葉を覚えたの、そうっていう、 こう大人が使いそうなこう言葉とかを使ったりするので、はい、絶対僕これ偏差値高いですねこの文章と、そうなのでそういうのをこう出していってなんか人にこう与えていくみたいな、そう、うん、あなたはタモリさんですと思えばどうですか、うん、そうあなたはタモリさんですと、もう、うん、自分の知識はどんどん出していいんですと、うんうん、タモリさん通じる世代ですかね、タモさん、まあ、知ってるよな、そっか、今ちょっと愕然としました今、うん、なるほどなるほど、そうか、うん、なるほど、17歳でしたっけ、いや学生です、学生です、はい、学生です、まあ、学生が大学生ぐらいなら知ってるのか、はい、大丈夫だと信じて、うん、これが高校生とかだとちょっと、だからまあ反省しなくていいですね、うんうん、まあ、ちょっと反省はいいと思うんですけど、うん、なんかどっと疲れるとかはなくていいんじゃないって思います、まあ、でも頑張ってるから疲れるんですよね、あでも疲れますよね、そうで決してそう周りの人も思うに決して疲れてないわけじゃないよっていうことですね、僕だって、うん、わーってやって、うん、家帰ってからはーってなったりはします、そう疲れたみたいな、あのっていうのはまあ僕の疲れた場合はあんなこと言ってあの人怒ってないかなとか、うんうんうん、あの人あんな顔してたけどっていうのはバンバン巡ってきます、うん、でだからこう落ち着かない感じです、ね、そうでだからその空音さんが抱えるなんか慣れてないことをやった疲れたっていう疲れじゃないけど、うんうん、僕の場合はあの人怒ってないかな、うん、あの人こう思ってないかな、うん、あじゃあメールしなきゃ、でも今この時間にメールするとどうかなっていうのはふわーってきますね、だから あなただけじゃない、うん、みんな平等に疲れている、そう平等に武器がある、うん、そう疲れるもんですよ、体調疲れますか、疲れますよ、僕も肉体的にとか、あストレス忙しすぎると疲れたりとかっていうと、まあ、当たり前ですよね、であとは僕と言われた時に、うん、俺がその疲れるに入ってんのかなはまた湧いてくるんですね、あもう言わなくていい、ごめんなさい、いいです、うん、いやいや、それってどういう意味かなって思っただけで、体調が疲れるんですって言った時に、うん、俺のせいでなんか疲れてたりするのかなとか、あそれはないです、あ、うん、っていうのをちょっと安心したりね、うんうん、もう多分ねいつまでたってもそう、うん、あの大人になってもでもまあこれ今どこに向かってる、楽しいですよ
で本当に5かなって疑ってるとかっていうわけではない、わけではないと思います。5人を疑ってるとかじゃないっていうわけじゃないかなとは思います、うん、し、まあ、もちろんそのこれでいいんですかねみたいななものとか、うん、あの5だかどうだかなみたいなのがありましたら、うん、今度なんかライブとかも、うん、今週違う12月18日金曜日にライブをやって、うん、9時半からで、4の人が来たりとか、まあ、我々のライブはチャット欄の方が実は面白いって僕は思っていて、うん、まあでもこの間のがですよ、満員御礼みたいな、なんか大喜利が最近ですよね。でもそうですかね、こうライブをやるようになってだんだんこう盛り上がってきてるみたいな。そうですね、なんかチャット欄面白いってのがあって、あの参加型なのでっていう感じで、どんどんてか全部読むので基本は、うん、はい、もしよろしければ、はい、そこに何か私こんなんだけどこうですか、うん、みたいなのを挙げてもらうと、うん、あの もっと頭のいい人たちがこうだと思うよみたいなのが、いろんなのが来ますので、ぜひ、はい、もしくはなんか私も出たいようだったら全然僕らは、うん、大歓迎なんで、うん、マスクしてても全然 OK です、はいはい、マスクとサングラスでも、そう、今ならです、うんうん、今のこの規模ならっていうところなので、将来分かんないですよなんてね、はい、うん、不安なんですよ。建国しますから、はいはい、あ、建国しますから、はいはい、というところで、はいはい、ありがとうございました。ありがとうございます。チャンネル登録も何卒よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。